わかんないし、冷蔵庫壊れた時って。電話も朝9時過ぎないとやってないし。でも、その9時までにどんどん食べ物は腐ってゆくし。ご褒美で冷凍してたチーズケーキも、ご褒美で冷凍してたステーキとか、ご褒美で冷凍してたウニとかも全部ゴミになっちゃって、本当に心が苦しくて、もうわかんないあゆは、冷蔵庫が壊れることがこんなにあゆにとって苦しいことだと思わなかったから、辛い。もう冷蔵庫見たくないあゆは。お前が壊れたせいで、今あゆがお腹空いてるかどうかも何もわからない。もうわからないのに、もうあゆは涙も止まらないし、本当に心が苦しい。パパが買ってくれたお肉とかも全部ゴミになってしまったのが、アイスクリームもフルーツも全部ゴミになっちゃって、全部自分で捨てなきゃいけないんだよ。本当に嫌だ。全部本当はあゆが美味しく食べる予定だったのに、全部ゴミになっちゃって、もう固まってくれなくて、何も癒してくれないんだ、冷蔵庫は。あゆが一生懸命作ったカレーとかも
も悪いけど全部ゴミになる方が悪い。全部ゴミになる方が絶対に悪い。全部食べ物がゴミになっちゃった。涙が止まらないよ。どうしよう。わからない。今一番カップラーメンが見たくないかも。今カップラーメンが一番見たくないかもしれない。冷蔵庫の食材全部ゴミにしちゃった。心が苦しいよ。何も救えなかった。あやりは何の食材も救えなかった。辛いよ。ごめんなさい。本当は美味しく食べる予定だったのに、美味しく食べようと思って買ったのに、全部ゴミにしちゃった。ごめんなさい。こんな寒いのに、腐っちゃうなんて、もう本当に涙が止まらない。明日全部これゴミにしなきゃいけないんだ。
もう別にテイクはでもいいけど、この食べ物を食べたいという気持ちにもうこの食べ物を美味しくいただく気持ちに愛が戻れないのがとても苦しくて、苦しくて涙が止まらない。明日から今何食べていいかわからない。何食べていいかわかんない。もう寝たくないし起きたくない。起きても何も食べたくないし、もう全部起きゴミって感じだから、起きる楽しみがあるにはない。何もないかもしれない。大人になってこんなに涙が止まらないの初めてかもしれない。年もできなくて一番わかんない。わかんない。わかんないよ。お金払ってもこの食べ物が全部戻ってこないと思うのもまた嫌だし、冷蔵庫買っても空っぽの冷蔵庫しか届かないし、空っぽの冷蔵庫聞いても意味ないんだよ。振られるよりも泣いてるかも今。振られたことないからわかんないけど。多分何も食べられないのが一番辛いよ、もう今。食べ物が全部ゴミになっちゃった。やだ。気持ち悪いかも、こんなんで泣いてるの。でも、それぐらい嫌だ。全部ゴミになっちゃった。苦しいよ。やだ。苦しい。
この泣いてる間も、食べ物がどんどん腐っていると思ったら、すごく苦しいよ、もうあゆは。やだ。全部やだ。全部やだ。でも、どうしたらいいのか。どうしたらいいのか。あゆにはわかんない。わかんないよ。電源は入れ直して、コンセントとかももう一回やったけど、そんな、Wi-Fi じゃないんだから、Wi-Fi みたいに治るわけないし、怖くて冷蔵庫開けれないよ。やだ。何にも変わってないもん。何にも変わってないの。何にも冷たくない。何にも冷たくない。冷蔵庫が冷たくない。全部ゴミになっちゃった。やだ。あゆのお宝物が全部ゴミになっちゃった。苦しいよ。つらいもういつお腹すくかわからないから全部こんなにあゆが自分の手で食べ物をゴミに捨ててしまった時あゆは次いつ美味しいものが食べれるか自信がない。とても悲しいし辛い。とっても心が苦しい。寝て起きたご飯がないの。こんなに苦しいと思ったことない。辛いよ。食器はこんなに盛りだくさんあるのに食べ物が全部ゴミになってしまった瞬間が一番絶望かもしれない。何並べてもゴミになっちゃうなんて一番心が辛いかもしれないよ今。デザートで食べたかった。
もっと早いうちに食べておけばよかったのに。ちょっと取っといただけなのに、ちょっと取っといたら、全部ゴミになっちゃって。苦しいよ。苦しい。悲しいとかじゃなくて、苦しいな。全部、あやが捨てなきゃいけないんだ。捨てなきゃいけないんだ。嫌かも、捨てれないかも。だってすごく大事だし、すごく食べるのを、あやは楽しみにしてたのに、冷蔵庫が壊れて何にも食べれなくなっちゃって、全部ゴミにしてしまって、すごく心が、今、苦しいよ。起きてお腹空いてるのが一番嫌だから、怖くて今寝れないんだよ。だって、起きたら絶対お腹空いてるもん。でも起きても何食べていいか、食べるものがわかんないんだもん。こんなになんかもう電気がついてるのも腹立ってきた。電気つくのに冷蔵庫が動かないなんて意味がわかんない。なんで電気つくのに冷蔵庫が動かなくて、こんなにあゆが食べたい食べ物が全部ゴミになっちゃって電気が腹立つ。電気ついてるのかも腹立つ。もう意味がわかんない。すごく嫌だ。すごくとても嫌だ。帰ってきても冷蔵庫は全然言えてない。もう心がすごく苦しい。怖くて寝れないよ。嫌だ。すごく嫌だ。これゴミになるの全部。すごく嫌だ。めっちゃ嫌だ。捨てたくない。やだ。全然やだ。自分の手で捨てたくない。だって全部ああいうの宝物なんだもん。すごくやだ。全部ああいうが好きな食べ物なのにさ、全部ゴミにしちゃって、本当に辛いよ。苦しい。すごく苦しい。すごく苦しい。いや